このさ、下んとこでリュック作りたいよね。作るとこちょっと外れちゃってるけどさ。うん。V トールジェットリ起動。ュック作るか。ね、作りたいな、ちょっと。小さいリュック V トールジェットオン。なんだ。いただきましたよ。袋に入れてるやつやん、それ。いただきましたよ。みんなの代わりにいただきましたよ。今なんか出そうで出んかったね。うわははは。いけリュック